は静岡水六の皆様、お元気でいらっしゃいますか？私たちは元気です。これから私たちの8月の計数値報告をします。今月の動画は青武町です。チーム民定です。民定案です。よろしくお願いします。高3の授業でライセンスは本部を教えてくれました。そして体が丈夫になるため運動をしました。友達の修了式で応援をしました。高校の授業で学位先生は会社の経営理念を教えてくれました。そして掃除をしました。週末に友達と一緒にサッカーをしました。日本はどうですか？ミャンマーは毎日雨が降っています。皆様、お体に気をつけてお仕事を頑張ってください。私たちもミャンマーで頑張っています。今月の報告は以上です。最後まで見ていただいてありがとうございます。